今日は、皆さんが調子が良くて順調な時ではない、困ったり悩んだりもう乗り越えられないなっていう問題にぶつかったり不幸に見舞われたりした時にそれを難なく乗り越える方法を皆さんにお伝えしたいと思います。それはですね、皆さんに伝わりにくいかもわからないけども、例えば自分が今悩んでる問題、困ってること、それをね考えれば考えるほど、例えば自分の病気なのかなとかいう時とかにね、ネットで調べたら調べれば調べるほどどんどん悪い方向に行くっていうかさ、脱出できないとかさあるじゃないですか。そんな時ね、ものすごい簡単なことがあるんですよ。それはね、自分がの目の前にある問題とかありますよね。それが自分の視点で見てるからなかなかそれをクリアできないんですね。それとか距離、その問題が近いところで見てるのと遠いところで見るのは全然違うので、それを変えるだけで乗り越えられるって話なんですけどね。皆さんに分かりやすく話をすると、ジュースとかの缶ありますよね。缶ジュースの缶、あれを自分の目の前に置いて正面から見ると長方形ですよね。あれずっと見てもずっと長方形ですよね。ちょっと言うとその先に 1m も 2m も 3m もあるような長方形に見えるはずですよね。真正面から見たら。でもね、それを自分が視点を変えようと思っても気持ちってなかなかそう動かないですよ。一回そう思ってしまうとそうなるんで、だからどうしたらいいかというとね、自分の信頼を受ける人に相談してみるってことなんですよ。それは相談するっていうのはどういうことかというと、そのカンカンを自分で見てるけどもこれどうしようもないと思う。でも違う人から見ると、上から見たらいやそれ丸い形やからもうちょっと遠回りすればもう裏側にゴールがあるよって教えてくれるかもわからないじゃないですか。じゃあ斜めから見たら楕円形に見えたりもするんですよね。結局何が言いたいかというと、自分の視点とその問題に対する距離が一定だから問題をクリアできないんですよ。だから簡単なことで自分の信頼を受ける人に教えを請うというか、尋ねてみるとか、知恵を借りるというかな、それをすることで嘘のように今までもう夜も眠れないような問題でも意外とすんなりいくっていうね、信じがたいでしょ。でも僕実際それ何回もクリアしてきてるので、ちょっといくつか紹介しますね。僕の一人息子がいるんですけども、その息子がものすごく大きな病気になったんですよ。でそれが分かってもう調べれば調べるほど、いろんな病院に行けば行くほどどんどん大きくのしかかってくるわけ。もう夜も眠れないし食べるものも食べれないしっていうことがあったんですね。今考えてみると、病気が分かって半年間ぐらいはね覚えてないぐらいにもうどうしようもなく行き詰まったんですね。もうね、この逆境を今まで出会ったことないなっていうぐらい、自分の苦労はできても自分の家族の苦労っていうのはやっぱ嫌ですもんね。その時にね、僕ある人に相談したんですよ、その話をね。こうやって僕の子供が大きな病気になってしまって、もうどうしていいか分かんないと、もう会社も辞めてしまおうかと思ってるっていうようなことで相談したんですよ。その僕が尊敬する方がね、こう言ったんですよ。それって死ぬ病気じゃないんだろうって聞いたの。僕に。僕さ、ハッとしたんですよ。ああ、死ぬ病気じゃないんですよ。よかったね、今時小児科の小児病棟に行ってみて。もう子供の病気で助からない病気でもう亡くなっていく人いっぱいおるんやが、でもやっぱ久保さん運が強いやね、死ぬ病気じゃなくてよかったですね、怒るかもしれんけどおめでとうみたいな。僕ね、それ聞いたらもう泣けてきて、それはもう視野がパッて変わってね、そうよね、死ぬ病気じゃないから世界中旅することもできる、普通に生きていける。なんでこんな悩んでたのかな。もうね、本当に何も喉に通らない、もう食べ物が食べれない、そんな自分だったんですよ。でもその方から「死ぬ病気じゃないんだろう、よかったね、ラッキーだね」って言われて、はっと我に戻ったんですね。たった一つのことなんですよ。自分の視点では解決できなくても、人の視点で見ると解決策が見えてくる、光が差すっていうのが正しいかも。もう絶体絶命の真っ暗なトンネルにいると思いきや、人の知恵を借り教えを請うことで難なくクリアできる道が必ずあるっていうことなんですよ。僕ね、それで今の自分があるんですよ。だから皆さん、もしね、今悩んだり困ったりしてることがあるとするなら、それは今自分の視野で考え抜いても努力しても結果出ないんですよ。それはどうしてかっていうと、視点を変えるってことが大事なんですよ。その問題を見る視点を変えてみることで解決策は必ずあるっていうことなんですよ。だから人にお知恵を借りる、もう分からなかったら聞く、でその人の視点でそれをもう一回見てみる、もしくは教えを請う、相談する。そこで何か自分が持ってない解決策、光の方向が見えてくるので、ぜひ覚えておいてください。僕は本が好きでね、養老孟司さんの人ご存知ですかね。介護医のドクターのね、先生の本にも書いてあったけど、自殺する人が多いと。でもしなかった人にアンケートを取ってみたら、
9割方の人がなぜしなかったかというと、相談相手がいたからっていうのが9割方だったっていうんですよ。その事例でもわかるじゃないですか。結局相談すると乗り越えられたってことですよね。だから皆さん、乗り越えられない壁は絶対ないんで、ぜひ自分で疲れるほど悩んでもしょうがないんで、ただ相談する人にもよるんでですね、自分が尊敬できる、いいって思う人から相談を受けないとダメですよ。そうすれば、僕は人生で何回かは乗り越えられない壁があったけど、全部人に相談したり、教えを請ったり、知恵を借りたことで今があるんで、ぜひ皆さんも参考にしてください。また会いましょう。